そうですね、私ども昨年3月に、合併いたしまして、人数がですね、1年前と比べますと、約倍になっております、社員数がですね。で、やはり会社を成長させていく上でですね、やはり必要と思いましたのが、今までと違いまして、管理部門を強化したいと。一般的には中小企業は、税務会計を行っているわけですけれども、やはり財務会計、いわゆるその金商法会計ですね、こちらに移行したいということがありまして、どうしてもその経験者が必要であるということで、問い合わせさせていただきました。この度もですね、数名の方に応募いただきまして、面接させていただいたわけですけども、まずうちの会社のその社風にマッチするのかどうかっていうところには非常にやはり重点を置いておりまして、人の成長なくして企業の成長なしと、よく話をしているわけですけども、一つはやはり若ちゃんに足りないノウハウをですね、能力を、それは補うということも一つありますし、それによって、社員のですね、教育、それから成長という、2つの良さがあると思うんですよね。そういった意味では非常に早く馴染んでいただけたかなというふうに思っております。で、今回採用しました方はですね、約26年間、上場企業で、経理の全般業務を行っていらっしゃる方、すでに結果も出ておりまして、今まではですね、毎月、いわゆる月次決算、毎月の決算ですけども、その数値をもとに取締役会というものを開催していたわけですが、今まで月末近くに、取締役会がなっておりましたところ、月次決算のスピード化が図れたことによってですね、大体中旬には取締役会が開催できるというふうに変化しておりまして、分析も得意としておりますので、いろんな分析ツールを使いまして、いろんな角度から、経営分析ができるようになっておりますので、より戦略を立てやすくなってきております。今回の広島県さん、プロフェッショナル人材拠点に問い合わせさせていただいたわけですけれども、今まではですね、やはりもともと私どもの業務、国際物流ということで、非常に経験者の方がいらっしゃらないと、特に地元にはですね、なかなかいらっしゃらないので、問い合わせをしてみてですね、実際その採用に至るまで、いろんな経緯がありましたけども、思った以上に東京とかですね、関東あたりでやられてる方も、自分の今までの経験を、中小企業で、地方の中小企業で生かしたいという方が思った以上にいらっしゃったというところには、私も非常に驚きまして、やはりそういった優秀な人材の採用で悩まれている、もし企業の方がございましたら、お問い合わせされてみるのも非常にいいかなというふうに思っております。